こんにちは、ダゲンです。2年ぶりにカメラリュック新しいのを購入しました。 PGY テックのワンモっていうリュックだったかなを購入したんですけれども、なんかね背負い心地めっちゃ良くて、僕の体にフィットしてるのか、すごいなんか背負い心地いいリュックだなっていう感じがしてます。またね機会あったらこのリュックもちょっと紹介しようかなと思います。結構ねデザインもかっこいいですよね。ということで今回はですね、α7S3 ですね、発売してから2年ぐらいがねもう経つところになるんですけれども、皆さん購入しましたでしょうか。まだ迷ってるなっていう人も、もう購入してついに買ったよっていう人も結構いらっしゃるんじゃないかなと思うんですけれども、まあ僕がね2年間使ってみてこのカメラについてどう思ってるか、今どう感じてるかっていうところを今回お話ししていこうと思います。ということで早速ねこの α7S3 の、お話をしていこうと思うんですけれども、このねカメラの、長期レビューはですね去年もやってまして、1年間使ってみた長期レビューやってるんですね。そこでスペックとか良かったところなんか話しておりますので、僕はねさらにそこから1年経って、またね1年経つとね、あの自分のこの子への接し方もね変わってきたりするので、2年間使ってみて、まあどういう風にね今自分が使っているか、どういうところを気に入ってるかっていうところを改めてお話ししていこうかなと思います。まずね α7S3 に関して言えることは、未だにナンバーワンのカメラだなと思ってます。2年経った今でもこの子を超えるカメラって、まあソニーからもそうですし他のメーカーからも発売になってないんじゃないかなっていう風に個人的には感じてます。ただ映像制作ビデオグラファーが使うカメラっていうくくりで言うと FX3 が、動画を撮るっていう上では、そのね操作性の面とかも含めると、まあ、中身はねほとんど一緒なんですけれども、 FX3 の方がちょっと上かなっていう感じはします。で僕ね実は FX3 も購入しましたので、まあ、どういう風に使い分けるかとか FX3 のねまたレビューなんかもちょっと出していこうかなと思います。まあそれはねまた別の話なんですけれども、2年経った今でもこいつがね動画を撮るには最強のミラーレスカメラかなっていう風に感じています。特にですね 4K の120フレーム 10ビットで撮影できるカメラってこのサイズ感で出てるものではないんじゃないかなと思ってまして、僕ね最近めちゃめちゃ気に入って使ってるのが α7IV なんですけど、まあ、この子はね 4K の 60p までしか撮れないので、ゆっくりしたスローモーション撮りたいなっていう時はやっぱりねこのカメラ一択、 α7S3 一択になっちゃうんですよね。で2年間ねがっつり使ってきまして、結構ねこの塗装のハゲとかですね、あと傷とかついたりですね、まだね一回も落としたりはしてないんですけど、かなりあのくたってきた感じはするんですけれども、まだ一回もねどこも不具合が起きてない、壊れていないので、結構堅牢性とかっていう意味でも強いカメラなのかなと思います。僕はですねこういったあの YouTube で発信するっていう性質上、結構ねカメラを持ち出して撮影することも多かったりしますし、この間ね北海道行って撮影したり、いろんなね全国まあ飛び回ってまではいかないんですけど、あのカメラをリュックに入れて飛行機とか新幹線に乗って、まあ、それこそ東京とかに行ったりして、持ち出して使うケースが多いと思うので、この子に対するダメージって結構蓄積されてると思うんですけれども、今のところね一切不具合ありません。ただ僕の使い方のせいでここねセンサーがねちょっと汚れてるっていうぐらいで、まあそれぐらいしかちょっとねクリーニング出さなきゃいけないんですけど、まあそれぐらいしかちょっと不具合がなくてですね、不具合じゃないか、それぐらいしかちょっと困ってるところがなくて、前にね僕が使った α7III ですよね、α7III はこのイヤホンジャックのところがねすごい壊れやすいっていう風に聞いてて、実際僕もですねここ壊れたんですよね。で1回修理出して3万円かかったっていうこともあったんですけれども、S3 に関しては今のところ一切ありません。で1回ね知り合いの α7III 見た時に、このモニターがこうグラグラってなってたのは見たことあります。誰かのやつがねこうグラグラしてて、あれこれ大丈夫みたいな感じで言った記憶があるんですけど、まあそれぐらいですかね、なんか大丈夫かなと思ったのを見たことがあるのはそれぐらいだったんで、かなりその丈夫さ頑丈さで言っても、
問題ないんじゃないかなっていうふうに思います。で結構ね僕その雨降ってる時とかも気にせずというか、まあ、気にはするんですけど、こうやってもうあんまりこう濡れないように気にしながらは撮影するんですけど、雨を降ってるからって言ってその撮影を途中でやめたりっていうことはあんまりしないので、その濡れたりもしてるんですね。まあ、ざんざんに濡れてるわけじゃないんですけど、ちょっと雨が、ね、ポツポツって滴ったりぐらいはしてるんですけど、それでも大丈夫かなっていうところがね強いなと思います。で最近ねこれ買いました。これレインカバー、これ最初から買っとけばよかったなと思って、これマジで便利ですよね。ピークデザインのレインカバー買ったんですけど、ちょっとつけます。はい、レンズタムロンの2875の G2 ちょっと今つけてみたんですけど、ここに入れてほらもうこれで雨の心配もなく撮影することができるんで、ちょっとねこれ早く買えばよかったなと思います。まだ皆さんちょっと持ってないよっていう方はレインカバーちょっと購入してみてください。 α7S3 はね大きさ SML って確かあったと思うんですけど、 L 買っといた方が結構ね便利に使えるんじゃないかなと思います。ちょっと余裕あるぐらいの方がねいいかなと思いますので、レインカバーねあった方がいいと思います。結構外で撮る人はねと思いました。ちょっと余談なんですけどね。はい、この動画はビデオグラファーの横のつながりを作るマグネットの提供でお送りします。ということでね、ビデオグラファーの皆さん、孤独に作業してる方結構いらっしゃるんじゃないかなと思いまして、僕もね結構孤独に作業することが多かったので、仲間が欲しいなっていう時にですね、そういった仲間ができる集まりがあったらいいんじゃないかなっていうことでマグネット作りました。今ね一人孤独に活動していて、一緒に撮影に行く人とか一緒にねお仕事するような仲間が欲しいなと思ってる方、ぜひマグネット入ってみてください。11月はねみんなで合宿しますので、1泊2日でがっつりね映像制作やっていこうかなと思います。で話を戻しましてですね、ピクチャープロファイルの話していこうかなと思います。2年ですねがっちり使ってきて、僕ねようやく S ログ3に目覚めまして、去年の動画とかを見ていると日中は HLG3 でクライアントワークの時は S シネトーンで撮って、夜間は S ログ3で撮るケースが多いですかねみたいな話を動画内でしていたんですけれども、今はですねもうどんな時でも S ログ3で撮るようになりました。これね結構僕が S ログ3での撮影に慣れてきて、失敗する確率がもうほぼ 0% になったっていうところも理由の一つとしてあるんじゃないかなと思ってまして、去年までの自分だったら S ログで撮った素材失敗することもあったんですよね。ただちょっとめげずにというか、本当に今年入ってからとか去年の末ぐらいからだと思うんですけど、もうどんなシーンでもなるべく S ログ撮るように訓練していったら、もう全然ね S ログで撮影するのにも慣れてきて、ほとんど失敗しなくなったんで、S ログねやっぱ色編集しやすい、色のりが良くて、いやもう最初からこれやっときゃよかったなとちょっと後悔してるぐらい S ログがいいなっていう風に思いました。で僕ね本当今でもこの意見は変わってないんですけど、買ったばっかりの時とかまだね動画のことあんまり分かってないなっていう時は S ログ3使わない方が僕はいいんじゃないかなっていう風に思ってます。それはやっぱり失敗する確率が高くなってしまって、やっぱね露出の合わせ方とかね結構難しかったりするんですよね。なので最初のうちは扱いやすい HLG3 とか S シネトーンとか、まあ、ピクチャープロファイル入れないで撮影して、撮影に慣れてきたら、まあ、ちょこちょこね S ログ3とかで練習しながら色の編集とかの勉強もしながらやっていくのがいいんじゃないかなと思います。でちなみにね S ログ3で、撮影してるんですけど、ピクチャープロファイルはPP8 の S ログ3を使ってまして、 PP9 じゃなくて PP8 ですね。 S ガムット3ドットシネっていうねカラーモードのやつで撮影しています。ぜひね皆さんも僕みたいに S ログ3ちょっと苦手だなと思ってる人がいたら、ちょっとね練習してみる時間を作ってみると、またね α7S3 のいいところ一つ発見できるんじゃないかなと思いますので、ぜひね試してみてください。そして α7S3 のいいところといえば、夜のね高感度体制ですよね。先日高沢圭介さんと石田雄一さんと3人で対談した時にですね、石田さんが α7S3 を使って
で、ISO感度を 25,600 とか 12,800 とかまで上げるとかって言ってて、僕はそんな上げることありますみたいなことを言ったんですけど、先日あのニセコのね Vlog 撮影するときに、あの公園でね花火してたんですけど、全く周りに、まあ、ほとんどね街灯がなくて光源がなかったので、その時にね 12,800 とか 25,600 まで上げました。あ、石田さん言ってたのこれだったなと思って、すいませんっていう気持ちになったんですけど、まあ、あの大阪のねあの駅付近の街とかで撮影するときは光源がめちゃめちゃあるんで、 ISO をね3200とか6400とかそれ以上まで上げることほとんどなかったんですけど、やっぱりねああいう暗いシーン、キャンプとかもそうですよね、ああいう暗いところで撮影するんだったら高感度耐性のあるこの α7S3 とかがいいんじゃないかなと思いましたね。あのシーンはね多分α7-4 で撮影していたらノイズまみれになってたんじゃないかなっていう風に思いました。まあ、夜のね撮影行くって分かってたんで、あの α7S3 を持ち出したんですけど、やっぱりねあの暗いところでも撮れるっていうのはちょっとね武器になるなっていう風に思いました。でちょっとあのニセコの花火をしていたシーンのカラーグレーディングの画面ちょっと見ていただこうかなと思います。ピクチャープロファイルは、PP8 の、S-Log 3で撮影して、ISO 感度ね 12,800 か 25,600 かどっちかで撮影しているんですけれども、はい、こんな感じです。はい、これが S-Log 3で撮影した素材です。今回のニセコ Vlog なんですけれども、このシーンだけダヴィンチリゾルブでカラーグレーディングしてまして、これなんでかっていうとフリッカーが結構出ちゃって、このフリッカーはちょっとプレミアじゃ補正きついなっていうことで、ダヴィンチリゾルブのこのフリッカー除去っていうねあのエフェクトをかけてカラーグレーディングしました。でこれがビフォーで、アフターがこんな感じですね。ISO 感度結構上げて撮影したんですけど、全然ノイズが気になる感じじゃなかったので、ノイズリダクションもね今回かけてません。で一つ目のノードが S-Log 3のラット当ててまして、今オリジナルラットちょっと開発中で、これもできたらまたリリースしようかなと思うんですけれども、 S-Log 3用のラット当ててます。ビフォーアフターですね。でコントラストをちょっとつけてあげて、でコントラストをちょっと修正してあげて、ホワイトバランスをいじってあげてるっていうような感じですね。でその後フリッカー除去とラット2つ目を本当にうっすらかけてるって感じなんですけども、これもオリジナルラットのパレットザノースからエリモグリーンってやつをね、かけてます。どれぐらいかな、 0.2 ぐらいにしてかなり薄めて使ってるっていうような感じで、まあ、そんなにねがっつり色をいじってるっていうわけじゃないんですけれども、かなりねあの S-Log 3やっぱり綺麗に色出てくれるなっていう感じがするので、もしね使ったことないよっていう方いらっしゃったらぜひ使ってみてください。はい、こんなところが2年使ってみて改めていいなと思ったところと新しくね発見したところになります。もちろんねあの基本的なところですよね、オートフォーカスの精度とか、まあ、もちろんね画質の面であるとかっていうのはもう文句のつけどころがないあのカメラではあります。ちょっとねあの気になるところといえば手ブレ補正がね α7-4 の方がちょっといいなって感じがするんですよ。これ α7-4 なんですけど、こっちの手ブレ補正の方がなんかナチュラルな感じで、 α7S3 はねちょっとこんにゃくチックになることがあって、特にねその広角レンズですよね、1635の GM 使って16mm 側で撮ってる時とかちょっとねくにゃってるなっていうところもあったりするので、そこがねもしかしたら α7-4 の方がちょっといいなんかセンサーなのか、そのいいシステムを積んでるのかもしれません。まあ今ね2年経ってるので、もう2年ぐらいはね α7S3 で戦えると思いますし、多分2年ぐらいはこの子の後継機モデルっていうんですかね、 α7S4 とか出てこないんじゃないかなと思いますので、今ね迷ってる人はちょっとね買い置きなのかなっていう風に個人的には思います。ただね一つちょっとね気になる点があるとすれば、本当にね α7S3 のシェアが増えてきているなっていう風に感じてまして、あのマグネットのメンバーも多分ね一番持ってる割合高いのは α7S3 だと思うんですよね。もちろんね7-4とかあとは α7-3 とかを持ってるメンバーもいるんですけど、7-4がねやっぱりこうシェアとしては一番多いなっていう風に感じてます。同じカメラを使ってるっていうことは、撮影のテクニックとか編集のテクニック、あと色編集のテクニックとかで個性をね出していかなきゃいけないので、僕もねめちゃめちゃ焦ってます。あ、もう機材はでは差をつけられないから自分のスキルでこう差をつけるしかないなっていう風にかなりねあの焦ってますので、
まあそこぐらいかなっていうね、気になるのはそこぐらいかなと思います。で最後にですね、僕の持ってるソニーのカメラのちょっと使い分けのお話をしていこうと思います。先日ね FX3 を購入したんですけれども、 FX3 まだ届いてません。今1週間ぐらい経つんですけれども、まだね発送してなくて、多分ね物がなくて届いてないんですけど、これが届いたら FX3、 α7S3、 そして α7IV、 どういう使い分けをするかっていうところなんですけれども、まずね作品撮りとかガチでね映像制作をしに行こうっていう時は、多分 FX3 がファーストチョイスになると思います。でそれのサブカメラにα7S3 かなっていう感じの選択肢になるかなと思います。でもうちょっとライトな撮影、例えば Vlog とかですよね、 Vlog とかの撮影をしに行く時のファーストチョイスは多分ね α7IV がファーストチョイスになると思います。これなんでかっていうと、さっきねお話しした手ブレ補正がね、この子がね多分一番優秀なんですよね。なので Vlog とかって結構ラフにこうガーって撮ったりして、そのしっかりこう撮るっていうシーンはあまり多くないので、 α7IV が多くなるかなと思います。で、4K のね120フレームまでね、多分ねそんなに Vlog だと使うケースがないので、この子を、ファーストチョイスに、 Vlog の時はねファーストチョイスにして、セカンドチョイス、サブカメラで FX3 っていう感じになるかなっていうふうに思います。で先日のねニセコ Vlog の時は Vlog だったんですけど、どっちかっていうと作品寄りの Vlog にしようと思っていたので、 α7S3 で撮ったのがね多分7割ぐらいかな、使った素材の7割ぐらいが α7S3 で、残りの3割が α7IV で撮った感じになってたと思います。なので作品寄りの時は動画機ですよね、 FX3、 α7S3 が、ファーストチョイス、メインカメラになって、Vlog 寄りの撮影の時は α7IV と多分ね FX3 がこうセカンドチョイスになるんじゃないかなと思います。ただ FX3 って操作性がねちょっとこの α のカメラと違って、ボタンの配置も違ったりするので、ちょっと混乱を招くかなっていう時は α7IV と α7S3 の2台持ちになるのかなと思います。いずれにせよこの子はねなくてはならない、 S3 はなくてはならない存在のカメラであることには多分ね今後も変わらないと思いますので、またねガンガン使って動画撮っていこうかなと思います。ということで、ね、本日は α7S3 2年間使ってみた感想をお話ししてみました。マジでこのカメラ最高すぎる、ボロボロになってもねずっと大事に使っていこうと思います。この動画いいなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。マグネットというビデオグラファー同士が横のつながりを作るオンラインサロンやってまして、オフラインでもオンラインでも楽しめるオンラインサロンになってます。大阪、僕ね大阪に住んでるんですけど、大阪とか東京のメンバーたくさんいるんですが、全然地方のね遠方のメンバーとかでも楽しめるように、ズームミーティングとかですね、合宿をやって全国からねこう人が集まるようなイベントもやったりしてますので、この間ね運動会もやったりして、東京とかねいろんな地域から、広島とかねいろんな地域から人が来てくれたりしたので、ぜひねビデオグラファー仲間欲しいなと思ってる方はマグネット入ってみてください。ということで、また次の動画でお会いしましょう。ではまた。したっけ、はあ、ぐっすめ。